はい、それでは、SE の、強調テロップのところに SE をはめていきたいと思います。でこちらですね、トンマナからここに、強調テロップっていうのを、かっちゃん強調っていうのと、ナビゲーター強調とかっていうのを貼ってますので、このかっちゃん強調の下にある、7種類、これをかっちゃんのところを順番に、貼り付けていくと連続しなくなりますので、ここ考えなくていいので。で、ここもナビゲーターのテロップ、この辺5、6個あるので、これを順番にもうつけていく。大体いいですよ。分からなくなったら大体適当でいいので、順番を覚えてれば、今1番目使ったんで次2番目という風にしていくと、こういう風に、ここは貼り付けていってて、ペーストしたところにはもう一緒に SEO も入ってるんですけど、入ってない場合はこれ順番につけていってもいいんですけど、この過去の参考プロマネからもうこう決まっているところはもう同じ SEO を持ってきていただくといいかなと思います。でこの辺まではもう決まったので、ここですね、ここからここに、強調テロップが初めて入ってくるので、ここにまず1番目と。で、ここに2番目が来るので、2番目をこれを選択してコピーで、2番目ペーストと。これね、ただ貼っつけていくの作業的な感じですね。で、今度はこっちは、ナビゲーターの方のテロップになるので、ナビゲーターのこっちの方の下から1番目をコピーしてペーストでくっつけていくと、休みの日の試合や練習試合、今つけたところはここからですかね。結論から言うと、学校の先生の働き方改革が大きく関係しています。簡単に言うと、先生働きすぎだから部活動までやってられないよねということです。そうですよね。結局放課後の部活動指導とか休みの日のという形でもう音も合わせてありますので、調整する必要はありません。そのまま貼り付けていけば OK という形になります。お給料は変わらないって聞いたことが。はい。強調テロップはこのような形で順番に、忘れたらもう大体でいいですよ。大体でいいんですけど、連続していかないようにできるだけばらけさせるような感じで使っています。以上です。